1973年スカイトゥーヌスレート半島にいるとくるんかいソウルモールオスタイクンリールスコットランドのゲーリック大学のタッチャビタンはじめや昔から当たるフルサルヤーやいびたしがうまんかいミーサル校舎のチュクラッティアンシから海のメーナチョールチュラトクマンカイアーラインハランヒリエンディールキャンパスンチュクラリアビタン人数の立ち死んで大学を避けてチャービタンミーサル施設ん会や学士のしみかのあて教室とかカンヌーナムンアリアクリアチュクラットイビン一平ミーサルムのパースンディール施設やいびしがパースンディーシェゲールクトバッシウィータチンディールチムエやいびんウマンカイやカーガーウドゥイチュクタイナイルマギサルジャーガメンスナワットイビンウヌデーガクウティ一味トゥトゥーマカカワエル学問するトゥクマンカットイビンウマンカイやアガトーからクガタまでウチャーチちちゃいうんちゃいビンチョウナイルオンラインのはかれぬアイビンまたナチヌエーダビケン学問するはかれ佐々木いるトゥクルンカイナトイビンパーシャーマリヌミーヒョースピアーズやオンラインのはかれサーヤイビンミーヒョーやアンクルーサイントゥリケンディールゲールクトゥバピンチョーソルチュヌチャンジュルシクチソイビンクヌはかれウティアアマクマの国からゲールクトゥバナラインディスルチュヌチャーがビンチョーソイビーシが一平ハマイネデーガクンカイイラリールアタイマディチブルチュクラリンディールクトゥヤイビンポーランド生まれのアレックス・グルーバやゲールクトゥバトゥ文化ビンチョーするためのハカレーンジュルシクチソイビーシがウヌハカレーやナチビケーとかアンスカーナガサルエーダーランインチャサルエーダヌクトゥドヤイビールミーヒョンアレックスン生ぬしくちするめやウマヌ学士ヤイビータン教育トゥや大学ヌナーカヌ学士ーターがユーアチマイルトゥクマヤイビンクマ学士とか大学の仕事サーターが朝晩かむるとくまやいびしが生までねえらんたるミーサル歓迎とかありくりイチャイハンチャイユンタクサビンHet is Michele, er zijn een motorine. Van toen maar vrienden transform. Hij gaf zo geen met vrienden. Amerikanen goed met jou. ユヌトゥクマンカイナートゥートール図書館ヌンアティ一平ウフォークのシュムチのアイビー氏がウヌナーカンカイやフルサヌ一平アタラサルシュムチンアイビンクマー大学の仕事サーターとか学士ーターやウティティチョーティニンイッチビンチョウナイビンスリーとかいろいろなくとんかいチカーリールジャーンアイビン学士ーターとか大学の仕事サーターチュケート内のチュヌチャーとかターヤティンコイムンナイルマチヤーンアイビンシュムチはじみ歌ナイムンデーヌ音楽シミフディカビソーナムンアンシからチンチルカンウラットイビンユーサンディ学校ウワイネ学士ーターやヤドヤヌナーメーメーのジャーンカイケインドゥークルカミムンシコイブサレシムンスナワットオイビンウヌシムからの長みやウスマサチビラーサイビン大学や学士がシーブサルクトティガネーするためなかいアイビン学士ーターやウングトゥーシハテルカイーアンベーヌトゥクマウティうっさし命日の学校はじめやびん